ありがとうございます。このバスは旧道経由小田原駅行きでございます。途中大阪から府内でお開きになります。事故防止のためやむを得ずスイッチを外すことがございますので十分ご注意ください。次は東葉山でございます。
らにつけてください。はい。
はい、皆さんお願いします。緑町でございます。私は福岡大学の大学がお名前ですが、大名前、紫色の看板がある店です。お忘れ物なさいませんようご支度願います。バスが完全に停車してからお時をお願いします。IC カードをご利用のお客様は、お降りの際にも換金箱の入り口に IC カードをお願いします。次は小田原駅終点でございます。ご乗車ありがとうございました。ありがとうございました。小田原駅終点です。はい、どうぞ。お忘れ物ございませんように。